はい、残り10分です。残り10分です。あと少しですよ。頑張れ。リアクションなし。うちに来るまで待ちましょうか。まだ10分しかないですけど、動きが分かんない。敵すぐ裏にいる。5メーター裏側。
やるの？なんだよ、流れ玉来たよ。30秒か。ここで復活ボタン押さないの？